も、今花見に行こうとしたんですけど、人がいっぱいで帰ってきました。で、花見しながら食べろうと思ってた、札幌味噌ラーメンにこてっちゃんを入れて、ホルモンラーメンを作ろうかなと思います。じゃあちょっと作ってみます。コロナでみんな自粛して結構少ないのかなと思いきやですね、大体毎年少ないんですよ。穴場の花見ポイントなんですけど、なぜか今日は多かったです。残念。家族で出かけたんですけど残念でした。
回燃え残った炭です。でも結構もういいかな。一応入れるか。飯盒に水を入れて、沸かします。お湯を沸かします。このごとくでいってみようかな。こう上げたままにしていいですけど、映ってるかな。こう上げたままにしたいんですけどね。これを今度上げたままにするようにちょっと工夫してみようと思います。
ちょっと沸いたんでボコボコではないですけど、なんかまあ沸いたかなみたいな感じになったので、麺を入れていきます。下にいろいろ引きすぎてちょっとグラグラしてますね。スープ入れていきます。沸いてきました。すごい。やばい沸きすぎ。やばい。溢れそう。大変です。じゃあコテッチャンをコテッチャンを投入します。お買い得商品コテッチャンを投入します。全部入れるか。そう
ごいキャンプとかを参考にしている、ジジイさんっていう YouTuber の方がいてですね、本を出されて、Life is Camp っていうジジイさんが本を出したんですけど、すごくいいです。すごい人ですね。70歳なんですけど、70歳の方なんですけど、自分でいろんなものを作ったり工夫したりするすごい人で、バイクとか乗ったり魚釣りしたり山登りしたり、もう本当にこういう70歳になりたいなっていう感じの料理もしたりですね、この方なんですけど、この本すごくいいんで、おすすめです。では、ホルモンラーメン食べてみたいと思います。しまった、お玉がない。どうしよう。いただきます。うまい。これはうまい。七味か一味かを欲しくなる味です。美味しい。美味しいです。これ桜見ながらだったら最高です。ジジイさんを目指してあと20年頑張りたいと思います。ではでは。それでは、
笑うと負けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。